お疲れ。お疲れ様です。あれ、高野に今休憩？休憩です。ああ、そう休憩か。はい。この時間一人なんですよ。まあ暇やしねこの時間ね。さすがに。あれ、先輩どうですか？うん、なんかこの間、うん、ちっさんでしたっけ？うん。ご飯行ったんですよね。行った。なんもなかったんですか？いや、なんもなかったけど、はい、なんか魚しか食べてない。肉食べたいって言ったんだけど、はいはい、水からなんか魚どうしても魚が食べたいって言い出して、はいはい、なんかえちいさんがですか？そうだよ。あのちいさんがなんか肉好きそうじゃん。好きそう。全くもう魚オンリー。珍しい。え、そうなんですか？そうそうそう。ちょっと行ったことないんでわかんないですけど。まあね。あ、でも何にも別になかったんですよ。なかったね、もう。狙ってたわけじゃないですか、ね、狙ってたっつうか、はい、二人で会えたら嬉しいなと思ってたってことは、はいはい。狙ってました。さすがに。え、この間僕、うん、工藤先輩と飲み行ったんですよ。え、クーちゃんと？はい。意外なメンツ。ちょっとびっくりすること聞いたんですけど、うん、工藤先輩が、うん、まあ、結婚してるじゃないですか。うん、そうね、はい、不倫してるらしいっす。はっ、あのクーちゃんが、はい、あんな真面目そうで、はい、やば、えぐ、え、誰だと思います？何その感じ。え、その感じでは、はい、え、ちいちゃん、このちいちゃんじゃさすがちいちゃんではない。さすが違うか、はい、え、待って、誰、怖っ。え、この中います。え、この、な、駅に、駅にいます。やばいって、やばいって、やばいって、やばいって。え、誰、あ、ちょっと、券売機行ってきます。え、どのタイミングで。え、めっちゃ気になる。くーちゃん、マジでそんな人に見えないやん、メガネかけて。よいしょ。めっちゃ鳴りますね、ここ。結構ね、多いね、ここ。多いんですね。なんか、いや、そんなのどうでもいいからさ、はい、ちょっと教えて。何ですか？いや、もう仕事が手につかないから、誰と不倫してんの？あー、え、クト先輩ですか？そう、クーちゃん、マジで、ほんと誰？ちょっと、いや、マジで、うん、僕聞いた時は信じられなかったです、うん、なんそれ。はい、でも、駅にいる女性って言ったら限られてるじゃないですか。限られちゃう、美代子さんとか、うん、え、美代子さんなわけないか、美代子さん違うよな。え、誰も、え、もしかして、え、あやさん、あやさんじゃないです。え、誰、マジで分からんって。え、分かんないですか、本当に。マジで分からん。え、だって前泊まりの時に、うん、知らないですか。え、泊まりの時のあの地域知らないですか。分からないよ。え、分からん、分からん、先輩、え、一人だけですよ、知らないの多分。マジで、え、あの泊まりの時の事件知らないですか。全く知らないよ。え、え、おい、その泊まりの事件教えてよ。え、工藤先輩が、おう、ちょっと現場に行ってきます。ふざけんなよ、マジで。なんで今ここで詰まらせるの。ふざけんなよ、気になるから早く戻ってこいよ、本当に。ブーじゃないのよ。誰、待って、マジか、これやばいでしょ。普通に車内に知れ渡ったら、普通に考えて。また1000円詰まってましたよ。1000円かい。そして1000円かい。めっちゃ詰まるんですね、ここ。あ、そう、ここね、1000円結構詰まんの。なんでですか。1万円とかも詰まんないの。1000円ばっか、肥料ばっか、肥料ばっか詰まってる。めっちゃ油だらけでした。そうなの、ここなんかしないけど。すげえ。じゃあちょっと僕休憩行ってみます。え、ちょっと待ってよ。なんすか。いや、教えてよ、誰と不倫してんの。いや、それじゃん。え、気になります。当たり前じゃん。本当に知らないですか。え、マジで知らないって。いや、もう無理よ、こんだけ引っ張られて、はい、集中できないもん今。乗り越し店さんとか来ても絶対俺ミスるよ。絶対ミスるから。え、泊まりの事件も知らないですか。知らないってな。どう、ダブルで教えてって。え、な、え、いいんすか、マジで。うん、うん、え、いいんすか。え、うん、でも、ちょ、これはでも誰も言うなっていう工藤先輩に言われてるんで、やめてください。俺結構口固いから、意外と。大丈夫ですか。大丈夫。ちょっと待って。あ、ちょっと待って、うん、工藤先輩です。あ、です。え、え、あ、はい、あ、おお、お疲れ様です。びっくりした。お疲れ様です。あ、全然熱くないですよ、はい、僕結構そういうの平気なんで。はい、です。来るよね、こういう時ってね。来ますね。マジビビった今。分かった。ってことは、もしかしたらその、はい、相手も来るんじゃない、もしかしたら。噂してるから。分かんないですね。今日いる。え、サーヤさん。え、今日、はい、え、泊まりだから、サーヤさん。サーヤさん泊まってますよね。うん、うん、え、マジサーヤさん。違います。え、違うの。ケンバー行きます。ケンバー行きます。
もう諦めよう。